なめんじゃねえ。純の一人や二人余裕で受け止めてやるよ。ไงพวกฉันริโอ ทักทาย ไง ตกลงเธอเป็นแม่มดเขียวเหรอ友遠慮なくやってくれ。いいのか。お前は何も悪くねえぞ。いいんだ、やってくれ。你还是女人吗？那你要不要亲自验证一下？你一个女人，你害不害臊啊？你干什么？只是帮你剪完假而已。